イッチは、トメが頻繁に家に遊びに来ることに、内心困っていたが、トメがある問題を起こしたことをきっかけとして、ウトの協力もありトメを出入り禁止に。しかし夫が引っ越した話をしてしまい、どうしても行ってみたいとトメが言い出してしまう。さらに優待券が当たったからと、トメが突然旅行をプレゼントしてきた。その行動を怪しんだイッチたちは、仲のいい子と家族に優待券を譲ることにしたが、急に旅行優待券を送ってきたトメ。怪しいのでコート家族に譲ってみると。うちのトメ、新居に頻繁に来たがってるんだ。同じように困ってて、共感できる人いる？うちはコトメがそうだったよ。仕事が残業で遅くなったとか理由づけて、頻繁に泊まりに来るもんだから。結局引っ越ししたよ。うちは母親がそうで、緊急事業に合鍵渡したら、勝手に家に上がってお茶飲んでてくさ。合鍵渡したら最後だよ。やっぱり返してください、なんて言えないしね。合鍵は渡してないんだよね。緊急事業にあった方が安心だからって、散々言われたけど、断固拒否した。初めてトメに会った時は、こんな感じじゃなかったのに。私たちは結婚してすぐ、都心タワマンを借りることにした。せっかくなのでウトとトメを新居に招待したのだが。まあ、都会のマンションは素敵ね。古い一戸建てとは大違いだら。などと、簡単の声を上げていた。私たちの借りた部屋は上階で、かなり眺めもいい最高の部屋だった。素敵な眺めね。一度こんなところに住んでみたいわ。最初はこんな感じだったと思う。だが、だんだんと様子がおかしくなり。部屋の合鍵は余ってないの？急に二人が仕事で帰れなくなった時とか。私が洗濯物取り込んだりできるし、一本合鍵預かるわよ。なんていう発言をしたと思ったら。こんな広い家なのに。二人で住むのはもったいないわよ。部屋余ってるし、布団だけあれば私も泊まれるわね。そんな衝撃発言を聞いて、私は笑顔が引きつってしまっていたと思う。私に代わって夫が反論してくれて。母さん、いきなり何言ってるんだよ。ここは俺とイッチが住むために借りた部屋なんだ。なのに、なんで母さんが泊まるための布団がいるんだよ。あら、母さんだって都心に遊びに来る時があるわよ。その時、ここに泊まれたら便利じゃない。夫が呆れていると、ウトも慌てて口を挟んできた。お前は何言っているんだ。二人は新婚なんだぞ。私、こんな素敵なところに住んだことないから、一度住んでみたいのよ。トメが口を尖らせ何か言おうとしているのを、ウトは肩を掴んで止めた。二人ともすまんな。母さん、都会のマンションが珍しいんだよ。うなだれるトメが、ちょっとかわいそうに思ってしまい。また、いつでも遊びに来てくださいね。と、言った時に見せたトメのキラキラした目が、しばらく頭から離れなかった。それから数日後の夜、急にインターホンが鳴った。イッチさん、いるかしら？近くに来たから寄ったわよ。私と夫は、モニターの前で顔を見合わせた。トメさん、近くに来たからって、こんな夜中に来るなんておかしくない？そうだよな。俺が話すから。インターホン越しに、夫がトメと話した。母さん、こんな夜遅くに何してるんだよ。近くにお友達がいてね、その帰りなの。もう遅くなっちゃったから、今日は止めてくれないかしら。止め、夜遅くに突撃って、ありえんだろ。しかも、止めてくれって。うちなら急に来られても、布団がないわ。私たちは困り果てたが、このままインターホン越しに話していても、拉致が開かないということで、仕方なく家に入れることにした。突然ごめんね。遅くなっちゃったけど、こうして泊まれるところがあるのらいいわね。トメさん、運転できないですよね？昼間はどうやって来られたんですか？嫁子さんが買い物に行くついでに、車に乗せてもらってきたのよ。私はお友達の家に行くからって言ったら、嫁子さんは先に帰っちゃったけど。嫁子さんとは、義実家の近所に住んでいる夫の兄嫁のことだった。母さんの友達の家は、ここの近くなの？車で10分か20分くらいかしら。ってことは、友達がこんな時間に、わざわざ家まで送ってくれたの？そうそう。とにかく、お友達の家に行ってきたの。トメの話は、なんだか的を得ておらず。もしかしたら、家に泊まりたいだけでは？と、疑惑の念が頭をよぎってしまったのだが。夜のうちに夫からウトに連絡してもらい、翌日の早朝にはウトがトメを迎えに来た。お前、急に押しかけて。イッチさんだって困るだろ。もう勝手なことはするんじゃないぞ。でも、お友達のところに来ただけで、ここに泊まることになったのはたまたまなのよ。
父さん、俺たちも仕事行かなきゃならないから、母さんのことは連れて帰ってくれよ。母さん、次からは急に来られても困るからな。ちょっと疲れた朝になったが、私たちは慌ただしく仕事に出かけた。途中、昨晩の止めの話を思い出し、腑に落ちなかった部分を確認するため、コートに連絡してみた。昨日、止めさんのことを、コート嫁さんが、買い物のついでに送ったって本当ですか？そうそう。うちの嫁が母さんにせがまれて、送っていったみたいなんだよ。平日だから二人は仕事だったんじゃないの？私が感じていた違和感の正体がわかった。そうなんです。昨日は私たち二人とも仕事で、トメさんのことは招待してないんですよ。え、そうなの？急いでほしいって言ってたらしいけど。正直、なんで急いでたのかも、わからないんです。前にうちに来た時、トメさんがかなり泊まりたがっていて、それをウトさんが制してしまったので、不満はあったんだとは思うんですよね。そうだったんだ。俺も嫁からちょっと状況を聞いたりはしていて、迷惑かかってないかなと思ってたんだ。母さんが迷惑かけちゃってごめん。今朝帰って行ったトメは、きっとウトにもコートにも叱られるのだろう。これに懲りて、もうトメに振り回されることはなくなるだろうと。安心していたが、しばらくして、その考えが甘かったことに気づいた。一週間ほどして帰宅途中だった私のところに、隣人の S さんからメールが届いた。S さんは私たちが今のマンションに引っ越してから、マンションの係を一緒にやる機会があり、それをきっかけに連絡先を交換して、仲良くさせてもらっていた。こんばんは。イッチさん、今まだ外だよね？こんばんは。はい、今帰ってる途中で電車の中です。実はあなたの玄関の前に、女性がしゃがみ込んでいたの。心配になって声かけたんだけど、鍵を忘れて家の中に入れなくて困ってるって。高齢の女性なんだけど、ご存知だった？私の嫌な予感は的中した。すみません。きっと止めです。そろそろ駅に着くのですぐに帰りますから。そのまま家の前で待たせておいてください。ご迷惑おかけしてすみません。全然大丈夫よ。ただ、トイレに行きたいっておっしゃったから、うちに上がっていただいたの。そしたら、うちの家の中に興味津々になっちゃって。家の中は一通り案内させてもらったんだけど、イッチさんはいつ帰ってくるかなと思って。私はメールでやり取りしながら冷や汗が出てきた。家には上がってもらってるけど、全然知らない人かも。って心配になっちゃって。ご迷惑おかけしてすみません。今駅着いたので急いで帰りますから。玄関前で待つように伝えてください。私はそんな距離ではないのだが、少しでも早く帰りたいという一心で。駅前のタクシー乗り場でタクシーに乗り、急いでマンションへ帰った。トメさん。あら、イッチさん、遅かったわね。とにかく、うちに上がってください。私はとりあえずトメを家の中に押し込んだ。S さん、ご迷惑おかけしてすみません。イッチさん、お帰りなさい。お母さん、大丈夫？今日、来るなんて聞いてなくて。夫が帰ってきたらトメと話してもらいます。それがいいと思うわ。私のことは全然気にしないでね。おやすみなさい。私は急いでトメのところに行くと、また勝手に家の中を物色中だった。そんなに急いで帰ってこなくてもよかったのに。S さんのお宅、とっても綺麗だったわよ。この部屋とは全然また違った雰囲気で、景色も違ってたわね。トメさん、私たちも仕事してるんだし、急に来ないでくださいってお願いしましたよね。そんなこと言わないでよ。家族なんだから、会える時は会いたいじゃない。それにしても、新婚なのに、二人ともこんな遅くまで仕事や、孫の顔もいつ見られるかしらね。トメは反省もせず、そ知らぬ顔で、話をそらしていった。私がどうしたらよいのかと頭を抱えていると、夫が慌てて帰ってきた。電車の中から状況を伝え、早く帰ってきてほしいとお願いしてあったのだ。母さん、なんで勝手に来るの？なんで息子夫婦の家に遊びに来ただけなのに、酔ってたかってみんな怒るのよ。遠いところせっかく来たんだから、嫁は義理の親をもてなしてなんのでしょ。俺たちが言ってるのは、勝手に来ることだよ。それから、隣の人に迷惑かけるのもありえない。ここに住んでるのは俺たちなんだ。S さんは知ってる人だったからよかったけど、俺らのことを知らない人が、母さんが玄関前に座ってるのを見かけたら、どう思うかわからないだろ？警察に通報されたり、もっと迷惑がかかった可能性だってあるんだ。隣の人に警察に通報されるなんて、あるわけないじゃないの。トメさん、こういうマンションだと、みんな顔見知りっていうわけじゃないから、玄関前で座り込んでる人がいたら、
不審者だって思っちゃう人だっているんですよ。そもそも下の自動ドアはオートロックですよ。どうやって中に入ったんですか？たまたま宅配便の人が入ろうとしてたから、一緒に入れてもらったのよ。それを聞いて、私は頭を抱えた。宅急便の人は止めを住人だと思って、怪しまなかったのかもしれないけど、もし私がマンションに入ろうとして、後ろに知らない人がついて入ってきたら、不審者じゃないか？と怪しんでしまう。だが、マンションに住んでいない止めにそのことを伝えるのは至難の業だった。母さん、このマンションは、住人以外、勝手に中に入っちゃいけないんだ。とにかくもう二度とこんなことはしないでくれ。トメは反省している風に首を垂れて、夫の話を聞いていた。いや、勝手に来ることはやめるけど、今回みたいなことがあると周りに迷惑になるから、合鍵は預けておいてちょうだいな。トメは結局のところ全く反省していなかった。夫もお手上げ状態だった。もういい。これから父さんに連絡する。いやよ。今日はここに泊まる。だから、俺たちは明日仕事なんだよ。ゆっくり寝たいんだ。いいわよ。家のことは私がやってあげるから寝なさい。話がずっと堂々巡りしているので、隣で私がウトに電話をかけ、夫に代わった。父さん、また母さんが家に来ちゃってるんだよ。またか。買い物に出かけるって言って帰ってこないから。もしかしたら、って不安になっていたところだよ。母さんに代わってくれ。夫は、電話を止めに渡した。今すぐタクシーで帰ってこい。受話器越しにウトの剣幕が伝わってきた。さすがのトメも状況を察したのか、しぶしぶ帰っていった。嵐が去って、ずっと疑問だったことを夫に聞いてみた。トメさん、なんでマンションにこだわってるのかしら。聞けばトメは昔から、インテリアなどにこだわりがあったようだ。でも、ウトとトメの家は古くからの平屋で、昔ながらの和風の家だったため、引っ越しを考えたこともあったようだが、結局その家から離れることはなかった。トメも嫁入りしてからずっと同じ家で、新しいマンションが羨ましかったんだろうな。だからといって、突撃訪問は困るけどね。そうなんだよね。トメも不憫だったんだな、と少し思ったが。それとこれとは話が別だ。少なくとも隣人にはもう迷惑をかけられない。結局、トメは家に帰ってからウトに散々叱られ、しばらく私たちのマンションへは行かないようにと、きつく言われたそうだ。近隣の迷惑を考えると、私たちもそうしてもらうのがありがたかった。一致たちのマンションを出禁となったトメ。数年間はおとなしくしていたが、一致たちが新居へ引っ越したと知ったトメから、頻繁にメールが来るようになる。さらに、ホテルの優待券が当たったと、突然送りつけられたのだ。裏があると感じた一致たちは、優待券は、お世話になっているコート夫婦へプレゼントし、自分たちはマンション近くのシティホテルで贅沢な時間を過ごすことに。そんな時にスマホに届いたメッセージを見て、一致たちは固まってしまうのだった。それから、結婚して数年、私たちにも家族が増えることとなり、もう少し部屋数が多いところへ、引っ越しすることになった。ウトに私たちのマンションへの出入りを禁止され、おとなしくしていたトメだったが、引っ越しの話をしたら、行ってみたい、とまた言い出し始めた。ずっと我慢したんだから、ちょっと見に行くくらいいらない。私の最後の頼み、聞いてちょうだい。見たらすぐに帰るから。初めての妊娠中で、体調が優れないことが続いている私にとって、トメが押しかけてくるのは、正直耐え難い苦痛以外の何物でもなかった。そこで夫からトメにお願いすることにした。母さん、イッチは妊婦で体調が優れないんだ。子供が生まれたら、俺たちの方からマメに実家に会いに行くから。息子からそう言われ、素直に引き下がったように見えたトメだったが、引っ越しも無事に終わり数日後、私たちが困惑する出来事に翻弄された。私たちの元にトメから届いたのは、老舗旅館の優待券と飛行機の切符だった。突然、トメから旅館の優待券と飛行機の切符？もしかして、ホラーか何かでしょうか。実は来週、私たちの結婚記念日なのだが、切符の日付は記念日の週末になっていた。ただ、手紙などは入っておらず、トメが何を考えての行動なのか、わからなかった。夫に相談すると、すぐにトメに確認してくれた。母さん、強風書が届いたんだけど。あら、もう届いたの？そうそう、あなたたち今度結婚記念日でしょ？仕事忙しいとは思ったんだけど、赤ちゃん生まれるとゆっくりできないだろうし、生まれる前に羽伸ばしたらいいんじゃないかしら、って思ったのよ。トメのそんな思いが嬉しいと思う反面、何か裏があるのでは、と疑う気持ちもあり、
私たちはこの話を受け入れるべきか迷っていた。兄貴に相談してみるか。夫のこの提案から、コート夫妻に相談してみることにした。確かに、前のことがあるし、母さんが何考えてるのか予測できないよな。そうなんだよ。チケットを無駄にするのはもったいないなって思うけど、やっぱり俺らはいけないなって思ってる。そこで相談なんだけど、このチケット、兄さんたちが使ってくれないかな？え？いいのか？うん。実は、結婚記念日だから、もともと近くのしてホテルに泊まって、リフレッシュしようと思って予約してたんだ。安定期には入ったけど、万が一の時にも家が近い方が安心だし。こうしてコート夫妻の協力を得て、私たちの結婚記念日のスケジュールが決まった。トメの策略がわからず、不安な気持ちはあったが、私からトメにもお礼の電話を入れた。結婚記念日に旅行をプレゼントしていただいて、本当にありがとうございます。二人で旅行なんてしばらくはいけないと思うので、楽しんできたいと思います。あら、わらわら感謝を伝えてくれるなんて。赤ちゃん生まれてからも私が預かるから。まだまだ二人で旅行も行けるわよ。こんな親切な義母がいてよかったわね。ははは、ありがとうございます。最後の言葉は気になったが、とりあえず週末は楽しむことにした。結婚記念日当日、私たちはゆっくり支度をして、昼過ぎにしてホテルへ向かった。コート夫妻からは朝連絡があり、無事に出かけたということだった。定期的に楽しそうな写真も送られてきた。コートさんたちも楽しんでくれてるみたい。だな。チケット無駄にならなくてよかったな。コート夫妻の話だと、電車の切符も、老舗旅館への宿泊も不審な点はないという。ただお前らへのお詫びのつもりなのかもな。今後もあまり気にしすぎないでいいんじゃないか。確かに私たちも神経質になりすぎていたのかもしれない。優しさを表現するのが得意じゃないとね。そんなとめを疑ってしまい、申し訳ない気持ちが芽生えていたが。この後、先日の出来事が起こることとなる。私たちがホテルのラウンジでリラックスしていると、私の携帯電話が鳴った。はい。もしもし、一致さんのお電話でしょうか。私、セキュリティ会社の者なのですが。本日ご自宅にセキュリティかけて、外出されていますか？はい、出かけています。実はですね、今セキュリティがかかった状態で、ご自宅に人の出入りがあったと発砲通知が出てます。何か心当たりはないですか？いえ、主人も私も今一緒にいるので、他に人の出入りの心当たりはないです。そうですか。誤報の可能性もありますが、私たちが状況を確認して、ご連絡いたします。夫にもろもろ伝えながら、不安な気持ちが膨らみ始めた。状況わからないけど、一旦タクシーで戻ろう。そうね。空き巣とかだったら大変だわ。私たちは、身の回りのものだけ持って、ホテルから自宅へと向かった。もしかしてとは思うんだけど、トメさん、じゃないよね？それはないでしょ。鍵がなきゃ入れないよ。でもこないだもエントランスは、勝手に入っちゃってたんだよ。そうだけど、部屋には入れないだろう。とにかく行けばわかるよ。私たちが自宅に向かっている最中、再度、セキュリティ会社から連絡が来た。今、ご自宅に着いたのですが、母親だとおっしゃられる方がおられました。お電話変わりますので、直接お話ししていただけますか？私は夫に状況を話し、夫と電話を代わり、夫はトメに話しかけた。母さん、なんでそこにいるの？説明して。違うのよ。母さん何もしてないんだけど。ドアを開けようとしたらピーピー音が鳴って、鳴り止まなくて。っていうか、俺らがマンションにいないのわかってるのに。なんでそこにいるんだよ。トメははっきりせず、もごもごと何か言っているようだ。通話したままタクシーを降り、夫と私は自宅へ向かった。母さん。あんたたち、旅館にいるはずや。夫は、老舗旅館の旅行はコート夫妻に譲ったこと。妊娠中なので遠くへの旅行を避け、近くのシテホテルに泊まりに出かけていたことを、気を使いながらトメに伝えた。普段からケチな母さんが、結婚記念日にプレゼントをくれるって怪しい。前のマンションのこともあるし、自分が疑われるのはしょうがないことなんだぞ。俺らが留守の間に、何をしてたんだ。ちょっと家を覗いてみたかっただけなの。他にはまだ何もしてないわ。まだ何もしてないってことは、本当はしようと思ってたってこと？そんなことはないけど。トメさん、その指は、私の。トメは私が夫からもらった婚約指輪をなぜか小指にはめていた。母さん、取ったの？違う。ちょっとはめてみただけなの。ええ、盗難事件発生。もうこれは、空き巣事件だよね。違う。ちょっとはめてみただけなの。
母さん、俺らが留守中にイッチの指輪を無断ではめるなんて、さすがに見過ごせないよ。イッチ、すぐ父さんに電話して。いや、お父さんには連絡しないで。トメさん、それは無理です。ウトさんに来てもらいましょう。トメと夫の様子を見ていたセキュリティ会社の人が、盗難などの被害があったのなら、警察に来てもらった方がいいと思います。第三者の私から連絡しましょうか。ダメ。警察は絶対ダメ。イッチさん、お父さんに電話して。トメはもう言ってることが尻滅裂だった。私はウトに電話し、現在の事情を話すと、すぐにこっちに来てくれるとのことだった。トメは、魔が差した、ごめんなさい、を永遠に繰り返していた。私も夫も、トメを警察に突き出そうとは思っていなかったので、セキュリティ会社の人には謝罪し、帰ってもらうことにした。そうこうしているうちにウトも到着。お前は目を離すとすぐに、突拍子もないことをやらかすな。今回のことは本当にすまない。母さん、孫が生まれるのを楽しみにしていて。孫が生まれても、マンションへ行くことを許してもらえなかったら、孫に会えないと、毎日頭を悩ませていたんだよ。もちろん、母さんがやったことは常軌を逸してるし、しっかり反省もさせる。母さんは孫を楽しみにしてるだけなんだ。今後は勝手に来るような真似はさせないから。孫が生まれたら、顔を見せに来てくれないか。俺からも頼む。父さん、事情はわかったよ。でも、父さんに頭を下げられても、俺もイッチも、今回のことを簡単に水には流せない。俺たちがそう思ってしまうようなことをしたんだ。って、母さん、わかってる？本当にごめんなさい。反省してます。俺たちは親子だけど、俺にも守るべき家族ができたんだ。だから、合鍵も渡せないし、突然来るのもやめてほしい。わかるよね？はい。あと、合鍵はどうしたの？俺が預かった合鍵を盗んだんだよな。そう、私たちは万が一の時のために、合鍵をウトに預けていた。わざわざトメがいない時を狙って、夫がウトに渡しに行ったのだが、どういうわけかそのことを知って、ウトに預けた合鍵をコピーしていたようだ。お父さんには簡単に合鍵渡すのに、なんで私には渡してくれないの。私だけ仲間外れは嫌だった。合鍵をトメに渡さなかったのは、トメが重ね重ね言っていた突撃訪問の被害を、最小限に抑えたいという私たちの気持ちからだったが、トメには仲間外れだ、と伝わってしまったようだ。そんなトメに対し、ウトが諭すように話した。そんなにマンションがいいなら、自分で借りて住めばいいだろ。俺はお前が苦労しないように、できるだけ心がけてきたつもりだったけど、住む家にそんなにこだわりがあるなら、もう知らん。そんなこと、言わないで。ごめんなさい。そういうつもりがないの。新しいお家が羨ましかっただけで、お父さんとあの家に住むのが嫌なわけがないの。じゃあもういい加減、黙れ。二人で孫を連れてきてくれるって言うんだから。それでいいだろ？そうね。迷惑かけてごめんなさい。ウトの剣幕に、トメも歯止めがかかったようだ。もういいですよ。私も生まれてくる子は、ジージにもバーバにも可愛がってほしいですから。もう同じことはしないでくださいね。トメの自己中心的な考えのせいで、周りの人々が散々振り回されたが、しばらくしてうちの子供が生まれた後は、溺愛バーバに変身し、よく面倒を見てくれていて助かっている。ほんと、人騒がせなトメだったな。家好きなトメだと思ってたら、最終的には窃盗からの不法侵入だもんな。にしても、警察のお世話にならなくてよかった。確かに、途中不穏な空気流れて、マジ焦ったわ。今回は、マンション生活に憧れるトメの突撃を、ウトの協力を得て、夫婦で押しとどめるお話でした。もしもあなたがイッチと同じような目にあったら、どうしますか？ぜひコメントで教えてくださいね。今回も最後までご視聴ありがとうございました。ちなみに2018年現在、全国的に見ると戸建て率 54.9%、共同住宅率 42.4% と、戸建て住宅もまだまだ人気のようです。